ここは星ヶ丘駅落とし物預かり所。どこで拾ったのかな。僕が働くこの町には今は寂れてしまった小さな遊園地がある。親父がワンダーランドの下請けしてたから、あそこが暖かい場所になりますようにって。笑顔と喜びにあふれていたこの場所で母さんは園内のフェンスはあちこち壊されていて簡単に出入りできたみたいです。聞きたいことがあるんですけど。母のことですか。あんなところから飛び降りるなんて。なんで大事なことを黙ってたんだ。覚えてないんですか。なんとか言えよ。残された方の気持ちとか考えたことないんだろう。あなたさえ現れなければ。あんまりリズムに振り回されんな。母さん、あなたはなぜあの場所で死んでしまったのですか。星ヶ丘ワンダーランド。